ダンシングチームと言います。ナニティアダンシングチームの意味はですね、クリアスカイという意味があります。多分今日初めてそうだったんだって思われた方多いと思うんですが、今日外皆さん行かれたと思うんですが、今日はナニティアダンシングチームにふさわしいぐらいの澄んだ空で、秋が近いというのにこんなに真夏日が、今日は用意されていて、とってもタヒチフェスタにぴったりな日だなというふうに思いながら今日はこの会場に来たんですけれども、ミオさんどうですか？はい、今日はとっても暑くてビールが飲みたくなる、そんな天気でしたね。はい、今ビールというキーワードが出てきましたが、今日はそんな暑い日のためなんですけど、皆さんのためにですね、外にひなのビールを用意しております。外に出るときっとみんな暑いと思って飲みたいと思うと思いますので、ぜひお帰りの際にはひなのビール一回チャレンジしてみてください。ビールがあまり得意でないという方にも飲みやすくてさっぱりしたビールですごく好評いただいてますので、よろしければね皆さんぜひお試しください。その他にもですね、ビールがでもどうしてもビール飲めないという方のためにタヒチフェスタオリジナルカクテルというものも外にご用意しております。中にピーチのゼリーが入っています。多分こちらの会場にいる可愛らしい皆さん、女性の皆さんにぴったりのカクテルだと思いますので、あ、それ私のためのカクテルねと思った方は必ず帰りに試してみていただければなと思います。さて今日はもう一つ皆さんにご紹介したものがありまして、こちらに来ています。私たちが今着ているこのパレオですね、これはタヒチで有名なミコさんというねブランドの、パレオです。先ほどダンサーが1曲目でいろんなパレオを着ていたと思うんですが、それもミコブランドのパレオです。今日はですね皆さんにご紹介しようと思いまして、あちらのブースでご用意しております。興味のある方いらっしゃったらぜひ見に来てください。私これがショーが終わりましたらそちらのブースに行っていますので、今日私たちはちょっと普通にスカート風に巻いてるんですが、いろんな巻き方知りたいなという方いらっしゃいましたら、1枚で着れるワンピース風ですとかいろんな巻き方あります。私そちらに行ってますので、どうぞお気軽にお声かけていただければパレオの巻き方もレクチャーもいたしますので、よろしければこのショーを見終わったら少しお立ち寄りいただければなというふうに思います。